大丈夫ですか？はい、乗船券はい、になります。ありがとうございます。昭和9年に2台目がかけられた新号3番目に来るうちバス作りの土地が山地の見える口です。現在かかっているのは昭和12年に完成したもので17年以上経ちます。この橋の歴史は古い町や古地区上の通りになります。それ以外の町にはこの大橋川を現在のバス停オーガンの架橋を通っても工事が特段された列車が就職しています。現在、鉄道になっています。恋は成就することなく裕福な商家に食われるままに嫁いだのです。ところが今夏でひどいしらしに耐え忍ぶ日々を送っておりました。ある年の冬のことです。厳しい寒さが襲い宍道湖一面に氷が張り詰めました。湖の向こうは両親が住むふるさとです。湖面を渡れば一夜のうちに里へ行き帰りできるはずと考えた嫁はこっそり嫁ぎ先を抜け出すことにしました。一目だけ父に会えれば、一言だけ母と語ればまた生きる勇気が湧いてくるに違いないと希望を抱いて極寒の湖上を滑るように走りました。ところが氷は口を開けて待っていました。そうとは知らない嫁は足を踏み外し、氷の裂け目から手へと吸い込まれていきました。次の日の朝、人々は驚きました。なんと一夜のうちに嫁の亡骸を乗せた小さな島が浮かび上がっていたのです。それよりこの
の島は嫁ヶ島と呼ばれるようになったと言い伝えられています。悲しく切ない伝承を持つこの島はいつしか信仰の対象ともなりました。島の西側には弁天様を祀る竹生島神社の祠が鎮座し、東側には鳥居があり、湖底にはかつて参拝者が往来した水中参道も残っています。伝説の島、嫁ヶ島は古城から人々の心に寄り添う神の住む島でもあるのです。さて、宍道湖は周囲およそ47キロ、面積79.1平方キロ、全国で7番目に大きい湖です。西暦700年頃には現在のような形であったと出雲の句に2つ記されています。宍道湖を彩り、旅情を誘う夕日は日本の夕日100選に選ばれています。出雲の国の紀の川のもとに国なんてお伝えしました。その時、上流から橋が流れてきたので、ここの上流に人が住んでいると思い、上流で登っていきました。すると、おじいさんとおばあさんが娘の櫛長ひげを囲んで泣いていました。訳を聞くと、8人の娘がおりましたが、ヤマタノオロチが毎年やってきて娘を食べてしまいました。またやってくる時期なのです。オロチは赤く大きな目をして、一つの胴体に8つの頭、8つのお腹になり、大きさは8つの滝を渡り、8つの山を越えるほどです。その腹はいつも血がにじんで流れています。それを聞いたスサノオの夫は、娘と結婚させてくれるのなら、オロチを退治してやろうと言いました。スサノオの夫は、櫛長ひげを旅館内の西側には、おじの恵みに感謝し、神道方向の左側、他の左側にいるものは、バス停に水をつけてあげなんです。バス停に水をつけたお湯は、夕張や新皆さん、宍道大橋をくぐったあたりから進行方向左側、一段と高いところに松江城の天守閣がお目見えします。こんもりと緑に包まれた松江城のその周辺は今と過去が交わる不思議な空間です。そぼろ歩きでお城の外堀を巡る遊覧船でその雰囲気をお楽しみいただけます。平家10代、18万6000石の居城となりました。松江城の魅力は何といってもお城らしいお城だということではないでしょうか。全国各地で体験されたコンクリート造りのお城とは違って築城以来の木造です。千鳥城の愛称で呼ばれていますが、実は華麗さよりも戦国時代の実の前面に顔を出すと、そこはもう別世界、素晴らしい眺めです。東に大山、南に宍道湖、上空に中国山地、春先にははるか3000万も望めます。また、お話し会を行うためという意味があります。雷がストップされる期間中、地元
ょう。当遊覧船の後部電池に備え付けておりますので、ご自由に鳴らしてみてください。そして時は流れ、明治23年8月31日、英国人ダンサリオ・ハーンが初めてバス停の街を見たのは船のございます。ありがとうございます。先ほど皆さんが通ったのと同じように、ここ大橋川から船で乗船に入ってきたのです。当時の船着場はバス停をありがとうございます。はい。でもスープ溶けたら、これが鶏の油。ああ、油。はい。入れていただいて、でまた具材をはい。入れて、でこれはスプーンでスプーン。はい。一つずつ。はいはいはい。大丈夫。大丈夫です。これは柚子胡椒ですので。柚子。あ、はいはい。お好みわかりました。でまたつけてはい、ありがとうございます。